こんにちは、美容家の夏美です。今回は秋におすすめのオレンジブラウンメイクをご紹介したいと思います。今回は4つのアイテムを使ってポイントメイクを全部完成させちゃいます。ではまずアイメイクからやっていきます。使っていくパレットが、ラポートゥジェムのジェミニアイパレットベーシックブラウンっていうアイシャドウになります。これは石田和穂さんプロデュースのブランドで、今回リップも使っていくんですけど、秋にぴったりのカラーなのでこれをフル活用したいと思います。まずは一番明るいこのゴールドのラメをアイホール全体にのせていきます。結構全体的に広くのせちゃって大丈夫です。ラメ感がすごく可愛いし自然に馴染むのですごく気に入ってます。続いてこの真ん中のオレンジ系のお色味があるんですけど、こちらを二重幅よりも少し広めに重ねて塗ります。目を開いた時にもちょっと見えるくらいにのせるのが可愛いです。綺麗なグラデーションになるのでおすすめです。続いてこの一番濃いブラウン、これクリーム系の質感になってるので結構今までの全部粉なんですけどピタッと目元に密着して結構これもおすすめです。チップが専属のついてるのでそちらを使ってもいいし、指でつけてもいいと思います。二重幅にくらいの広さでなじませるといいかな。少し目尻超えるような感じでなじませると可愛いです。なんか色味が結構濃いなって思うんだけど意外となじませてみると自然になじむんで、これで随分変わります。続いて今度はいつも登場してるこの RMS ビューティーのルミナイザークワートをまた使っていきたいと思います。これをハイライトとして私はお鼻に塗ってます。と唇のねこの上唇の先っちょとかも乗せるとね可愛いのでぜひ乗せてみてください。続いてラメ感の可愛いシャンパンローズとあとシャンパンフィズ、この辺も使います。これはね目の下にね乗せてあげると可愛いです。今シャンパンローズね乗せてます。あとは目頭のところはとシャンパンフィズ、この辺をちょっと入れてあげるといいかな。明るくなりますよね。あとはルミナイザーの明るい色味は頬とかにも乗せてあげると光の反射がこう綺麗に肌を見せてくれるのでこの辺ですね乗せて続いてまたさっきのジェミニパレットに戻るんですけど、さっきアイカラーに使ってたこの色を少しだけ取ってあげてここのくぼみに入れてあげますと陰影をねつけてあげます。本当に少量でいいです。これは、かなり顔にねメリハリが出ますよ。鼻のここの横とかも鼻を小さく見せるためにちょっと
本当に少量でいいですこれは、うん、続いてこの真ん中の色味、さっきブラシにつけてたんですけど、まあ、ブラシに残った分ぐらいの本当に少量をこの目の涙袋ができるこのラインに少しのせてあげます。涙袋をがっつり作るのではなくて、少しうっすら描いてあげるとクマに目が行きにくくなるので、私はいつもこうやって若干涙袋を作ってます。オレンジだとね、クマと対照的なカラーで結構飛んでくれるんでおすすめです。さりげないのがポイントです。続いてこれもよく登場してるんですけど、エトボスの、ミネラルブロンズグロー、これもかなりマルチで万能に使えるものなので、まあ、私はチークの、まあ、ベースに使います。もうこれだけでもいいし、チークは重ね付けしてもすごい可愛いカラーなので、さりげないですよこれも、ね、やっぱ血色感がちょっとのせる前より良くなってるの分かりますか、ね、ツヤ感もしっかりあります、これがちょっともうちょっとチーク感出したい場合は、さっきのこのジェミニーパレットの真ん中のオレンジ、これをね少し重ねてあげると、まあ、粉なのでこれベタつきとか崩れとかもちょっと抑えてくれるから、アイカラーともねマッチしてて可愛いんですよ、まあ、気になる人は、手だとね気になる人はねブラシとかをちょっと使ってもらって、少しティッシュオフしたらこんな感じでなじませてもらうのもいいかなって思います、ね、オレンジしっかり出てる、可愛いカラーなんですよ。で実はこのパレットはアイブロウにも使えちゃうので、私このラメ感のあるゴールドをまず全体に塗ってるんですけど、結構ねラメが強すぎないから全然アイブロウもいけちゃいます。このカラーはちょっと眉頭寄りの色味にのせることが多いです。あとはオレンジ全体的にのせると、アイメイクともマッチします、ちょっとこれだけだとね明るすぎるから、持っているアイブロウをちょっと、組み合わせて使うのもいいかな、手持ちのアイブロウパレットの一番濃い色とかは眉尻に使ってこうちょっとバランスをね整えてあげたりするといいかなと思います。なんかこういうよくあるパレットの今一番濃い色を眉尻に、明るい色を眉頭にのせて今バランスとってます。なんかいつも眉だけ浮いちゃうなっていう方とかはアイカラーのアイテムとねこうやって組み合わせてやってみると結構一体感のあるメイクになるのでおすすめです、あとはやっぱり眉マスカラとかをね最後に使ってあげると全体的にバランスが良くなるので最後につけてあげるといいかと思います、こんな感じです。こちらも
ジェミニーリップ、ジェミニーパレットと同じシリーズなんですけど、これオレンジブラウンっていうカラーです、うん、これもすっごい可愛い色なの、うん、こればっか使ってます。ミニリップだからあの清潔感もあるんですよね。もう結構すぐ使い切っちゃいそうだけど可愛いの、うん、程よくオレンジ、程よくブラウンなんですよ。私こうやってなじませてついちゃったとかは、うん、ちょっとチークとしてつけたりもしてます。はい、ナチュラルコスメとかナチュラルメイクが好きな方にはあの結構おすすめしたいオレンジブラウンメイクなので、ぜひもしよかったら試してみてください。こちらのラポートジェムのアイテムはあの公式通販から購入できて、あとは、このウトボスとか、RMS のアイテムとかはコスメキッチンだったりとかあの通販からも購入できるので、あのぜひ使ってみてください。ではまた次の動画でお会いしましょう。バイバーイ。